皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。はい、花ちゃんこと大場花です。はい、アンニャこと山本杏奈です。イエーイ。久しぶりの久々。花。嬉しい、会えて。会えて嬉しい。はい、というわけで今回の企画は、はい、デデン。デデン。開封。これが誰の私服か当ててみたー。イエーイ。花ちゃん。どうぞ。はい、というわけでこれからイコラブのメンバーの私服が入った。この箱の中身を開封して、それが誰の私服かを、はい、私たち2人で当てていく企画となっております。はい。この段ボールに入ってみて。誰のだろう。すごい。普段さ、アンナは結構甘い系統のそんなピキューじゃん。そうですね。今日もピンクと黒。ピンク黒。ピンク黒大好きですね。アンナといえばの。じゃあ今日のファッションのポイントは。今日のファッションは、うん、今日は普段、うん、あんまり青系着ないんですけど、うんね、6月ぐらいかなって言ってるの、うん、だから梅雨っぽく青を選んでアクセサリーを透明にしました。本当に可愛い。でもね、はなちゃん、私は一つだけ知っているよ、あなたの秘密を。何？今日あの、はなちゃんベルトしてると思うんですけどベルトしてる。はなね、これ真逆にして裏返しできたんですよで、私これ全く同じものを持ってて、お揃いで、ね、お揃いで、はい、これしっかりと、はい、最近おしゃれと言ったのにその話は撤回します。泣いたこの箱に入ってる服の中を当てる自信ある？自信ですか？でもメンバーの服は結構見てると思うし、なんかお店屋さん行ったら、あ、ここ誰っぽい、誰っぽいって言うとすごい思うの。だからすごい私は自信があります。サナは？私も結構自信ある。メンバーのさ、系統とかさ、だんだん掴んできたじゃん、うん、だからそれで、あ、これは誰っぽいなって分かりそうな気がする、うんうんうん、分かる気がする、自信あります。それでは早速開けていきたいと思います。はい、いきます。怖っ。アンナはチューブトップ
で着ることができるということは、さきちゃんは待って、これ絶対足長い人じゃないと無理だって。私待って、こっち側に置いたスタッフさん私にこれ私にやばい、だってさ、ね、これ私が公開処刑されてるだけじゃないんですかこのこの YouTube 怖い。えだってドクロ出てきても衝撃的すぎるんだけど、待って対照的すぎる、これこれこれ見よう、どうする、しない、なんだデニムの匂い、絶対さ着てないからさ、うん、だって見たことはタンスの肥やしですよ、絶対、うん、奥底に埋まってたやつだよねこれ。絶対 Hey you メイドインコリア全然わかんないし絶対に着ないよこれさ、うん、私たちさ着てみたらさ、うん、もうちょっとイメージ浮かぶかね。お、着てみる、いいんですか、パンツこれさっきも言ったけど公開処刑なんだけど履いてみたらさ、あ、この感じはってさ分かるかもしれないじゃん。でも私ファンの方に長いズボン履いてるとかあんまり本当に見せたことがないので、確かに、だからこれを機にちょっと着てみたいと思います。イメチェン、イメチェン、はい、イメチェンしてみよう、イメチェンしてきます。それでは着替えてみます。はい、着替え終わりました。イエーイ、それでは登場します、せーの、じゃーん、イエーイ、じゃじゃ、イエーイ、着替えました、着替えました。誰ですかこのこれ、え、誰、コウモリ、コウモリ飛べそう、なんだ、着てみてどう、キッズダンサーですから、決まってる、キッズダンサーになりそうですね。どうですか、レッスン、レッスンとかでまあでも着れそう、着る、もうちょっと踊りにくそうかな、ちょっと汗かいて洗濯するのがこれ大変そうだから、ね、ちょっとでも想像が本当に着てもできません。ズボンのさ、サイズ感的にはさ、ちょい長いっすね、ちょっとやっぱ長かったです。でもなんかこういうファッションかなみたいな、折って折って折りまくって、そこが可愛いみたいな、そうそうそう、そういうおしゃれかなって思いました。後ろ向いて、はい、コウモリです、コウモリだね、飛べそうです袖も長い、袖も長い、本当に半袖なのか七分袖ってやつかな、七分になっちゃうね、はい、こんな感じで XL だよね、そのサイズ、うん、めっちゃ大きい。じゃあ私たちも見せてください、私、はい、じゃんじゃん、でもズボンがさ、短いんだよねやけに短いんだよね、いやでも可愛い、いい感じでさ、さっきさ見た時はさ、うん、なんかいい、このくらいかなって思ったけど、ワンピースっぽい、こんくらいなんですか、うん、パンツパンツ、寂しいですね、その子履いてるから、そっか、いつも履いてるよね、 そしたら次来た時パンツって思わなきゃいけないから短い、どう、なんか着心地はでもいい、悪いか、着心地はいい感じ、あ、いい感じ、うん、動きやすい、おどこでも行けそう、どこでも行けそう、使えそう、あ、確かに、久しぶりにね、甘い系統を着たから、なんか、乱れない。でも全然なんか、いい。いける、うん、全然いける。やったで誰気がするんだよね。もう誰もわかんない、これ。わかんない。一人決めないといけない。そっか、一人決めるのか。それぞれが決めるんだよね。はい、私はこれをね。誰、あなた。あなた誰よ誰誰誰誰誰っぽい、じゃあこれは私が着ているのは、滝脇翔子ちゃんですにしますで、私が着ているのは、はい、落とし間りさちゃんです、おーりさで、しょこりさですね、しょこりさでいきます、しょこりさになりました、というわけで、はい、この私服の持ち主は誰なのか、はい、正解を見てみたいと思います、はい、お願いします、ドン、花ちゃんの私服だ、花ちゃんが今着てるやつは私のです、
なのでーす。私が、はい、アンナが今着てる服が私の服です。リサの服だ。どっちも外れちゃう。私当たったと思ったらさ、すっごい喜んじゃった。マジか、リサこんなの持ってたっけ。なんで持ってんの。うん、あの、それは結構あの昔に買って、しかもあの、うんうん、福岡で買ってて、うんうん、あとなんか系統をあのいつもは可愛い系だから、うん、ちょっと、うん、なんだろう、なんかギャルっぽい感じ、ギャルとか黒の服を着てみたくて買ったんやけど、そのまだ着られずにずっといたものなので、うん、絶対私って分かんないかなって。だって初見だもんこれ。今度来てよ、今度来て。今度来て。うん、これ着てさ、インスタに載せてよ。さなつんはさ、これ着てるの今でも。着て、あのね、上は多分アンナの前でも着てると思うよ。着てたってこれ。なんでアンナの前なの。あ、違う、まじ、はなちゃんの前かな。どっちか前。なんか雑誌の撮影かなんかでそれをトップス着た気がする。着てたかも。着てたかも。ミントグリーンのさ、ボトムスは違うんだけど、あの上は着てた気がする。そう言われてみたらさ、下のその毛玉っていうあの感じはあの5年前のやつなんですよ。毛玉って言うけども5年前なんで、あのクローゼットから引っ張り出してきたので、ちょっとなるほど、いませんね、毛玉で。根もた、根に持ってる、根もたれてる、やばい。はい、というわけで、うん、私服企画やってみてどうだった、うん、え、めっちゃ最初自信あったのに、うん、え、こんなにも2人ともしかも外れるなんて思ってなくて、ね、すごいショックなので、うん、なんかまたリベンジしたいです。この動画がいいなと思ったらグッドボタン、チャンネル